はい、どうも沖縄の鈴木です。マインクラフト、久しぶりにやっていこうと思います。でね、なんか最近ハードコアでやるのが流行ってるようなんで、ちょっと今日は気分転換に、ハードコアでワールド作ってみました。ハードコアやるの久しぶりだよね。もう1年2年ぶりぐらい。やってみよう。なんか久しぶりに初期からやっていくと、なんか新鮮な感じで、そして何からやっていいのかなんとなく忘れてるな。まあいいや、頑張ろう。さあ、ハードコアでスタートでございます。さてと、なんか本当にマインクラフト久しぶりなんで、忘れていることとかあるような、ないような、ないような、あるような、まあいいや、行こう。よし、久しぶりっす。久しぶりでございます、鳥さん。どうも。とりあえず、こっちでは鳥さん、話しません。まあいいや、で、ついでだ。とりあえず、木から手に入れようかな。なんか、なんだこれ。宙に浮いてる花。で、向こうの山がなんかかっこいいんだけれども、とりあえず、木を手に入れるところから、行きましょう。でだ、今回は、チェストはなしっす。まあいいや。でだ、木をどんどん。ゲット。叩いてゲット。叩いて取ります。よし。で、ちょも。俺、ここは、めんどくさい生え方してるとこだよね。まあいいんだけどさ。行こう。さて、でだ、マインクラフトの動画、遅れていた理由。ちょっと新しい撮り方をいろいろ考えてたんですけれども、なかなかこうマイクラでやるのがちょっと難しくて、いや難しいというか、自分のね、顔とかも入れながらこうプレイしてる様子を撮っていこうとして、昨日スーパーマリオとかで試してたんだけど、なんかね、照明がないんで暗い。で、なんだ、ちょっとそのあたりを、どういう風にやっていくかっていう解決策を考えながら、やっていければなと思いますんで、ちょっとこうしばらくの間は、また試行錯誤しながら、やっていくような感じでいこうかなと思っております。だからちょっとね、でワールドの方も結局新しく作り直してやる方向で進めていこうと思ってるんで、本当に新規一点マインクラフト再スタートっていう感じでやっていこうかなと。で、今回はとりあえずハードコアで、顔出しやるのはね、服装とか髪の毛ボサボサとかそういうわけのわかんないところにまで気をつかなきゃなんないんで、ちょっとめんどくさい。そして照明によってはこうね、顔色がすごい悪くなったりして、どうしよう。やっぱりしばらくこういうスタ、気が向いた時だけ顔出しスタイルかな。いいや。さて、とりあえずまだ木が足りないんで木をゲットするっすよ。で、とりあえずハードコアの割にハードコアっぽくない感じでございます。で、ハードコアを、知らない人のために言ってこと、死んだらワールドがリセットされるという恐ろしい世界なんで、ちょっとそんなに凝った建築はできないよね。でだ、ベッドつくとかどうしようか、これも迷ったんだけど、とりあえずベッドなしで行ってみるかな。もう夜はモンスターに怯えながら隠れて生活するという感じ。そんな感じでいこう。食べ物がまだリンゴ1個しかないのか。行こう。ついでだ。ちょっと松明ないんで、とりあえず作業スペースこっちに持ってきておいて、ここで木を燃やそう。
それで木炭作ってっていう感じですな。で夜の間はここへ隠れると。まあいいか、最高で、ちょっと下まで掘ったりしながら、木炭が全然ない、タイマスこんだけしかない。まあとりあえず自分の手元だけ照らしながら行きます。とりあえずここ一個つけとこう。よし、さあ、ただとりあえず何も出てこないんだね、今のところ。今のところ何にもなし。あら、壊れた。鉄何もないからとりあえず石で、松明も作って、よし、つるはし、とりあえず石のつるはしを作ってと。一つじゃ足りないかな、もういくつか作っとくか。まあ、4つ作れば鉄が手に入るまでの間はこんなもんでいいと思うので、いきます。あ、こんなところに、あ、もう鉄もゲット。こんなところにこう石炭あったし、オッケーオッケーオッケー、調子出てきたぞ。行こう、さあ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 行こう。さてこんな感じで、おや、どうしよう。見に行くか。こっちは上からクリーパーとか落ちてきたらすげえ嫌だし、で一応安全だね、安全通過。まあ、とりあえず石炭ゲット。石炭、鉄、鉄だな、まず。鉄を探していきます。あとベッドマジでどうしようかなって感じですね。さて。よし、コウモリの声がするのがちょっと怖いんだけど、コウモリは特にあ、また鉄あった、よしよし。これでツルハシを作れるぐらいはもうできたな。 OK、 とりあえずこの石のツルハシ使い切ったら鉄のツルハシ作ろう。でこっちは上から落ちてくるようなことはないんで、こっち側は大丈夫ね。それで、よいしょ、鉄、まずちょっとこっち行ってみるか。この奥までチェック、結構広い洞窟。あれ、あ、行き止まりか。特にここだけいただいてきます。石炭だいぶ集まってきたような気がする。あれ、これだ。あとツルハシ3本。まだ余裕か。なんかどっかで溶岩の音がするんだけど、近くにあるだか。なんか向こうが明るい。この向こうにあるんだな、きっと。あった。よし。ちょっと広いな。
とりあえず安全確認するだけして、よし、さあもうちょい下まで掘れるだけ掘っていって鉄ゲットして、はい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 、さあ上が明るい、もう朝か、よし朝になったんで、あれっすあれ、畑作ります。畑、食糧難にならないように、だってあのリンゴ1個しか持ってないんで、でとりあえずよし動物系は殺さないっていう縛りを縛りかな、まあいいや、それでやっていこう。それでとりあえず外での作業用に、畑を作る作業用にこれと、あとはバケツね、はいバケツで、確か水近くにあったよな、はい水発見、よしじゃあこの辺り適当に畑にしよう。まあ洞窟から出てきたらすぐ食料取れるようにということで、こんなもんでいいかな、もうちょい広く、間違えた、こっち、こんな感じで作るか。木が邪魔、この辺り、よし、まあ、こんな感じでとりあえずいいかな。さあ水汲みして、はいまた水汲みして、はい、無限水流作って、はい一応畑で持ってるのこんだけしかないからとりあえず行け。でもう一回、夜には近づいてきたんでまた地下に潜りましたが、ゾンビの声してるんで帰ろう。今日はこんなとこかなとりあえずあの畑も少し作って、でまあ地下の穴も少しできたんで帰ります、帰ります、帰ります。で鉄もなかなかいい感じで集まってってるんで、まあハードコアとはいえまあしばらく安心だね。というわけで、今回は一旦こんなところで終わりにしようと思います。またマイクラ動画復活してやっていこうと思うんでお楽しみに。というわけでチャンネル登録やコメント高評価よろしくお願いします。おいでまたーす。はい、今回はチャンネル登録の方法をご説明いたします。パソコンの画面からの場合は画面の右上、こちらにですねチャンネル登録というこの赤いボタンがあります。これを押すだけ、これでチャンネル登録が完了いたします。そしてスマホからの場合、これはですね、まあ、スマホから、YouTube のチャンネルの方に移動すると、はいこのように、タイトル名の下にチャンネル登録という赤い文字があるのでこれをタップしてください。これだけでチャンネル登録完了でございます。よろしければぜひこのチャンネルへのチャンネル登録をよろしくお願いします。それでは